皆さんこんにちは。いつもいつもありがとうございます。今日は、口笛ふるさとを、カンカラ三振とともに、やってみたいかと思います。皆さん今日いかがでしょうかね。皆さんとこはお天気いかがですか。八千はとっても寒くてなかなかね冬物をねクリーニング出すタイミングがねずれてしまいました。今日も冬の格好してます。はい、ありがとうございました。口笛よりも三振の方がちょっと途中で間違えてしまいましたけども、現在、だいたいこんな感じで口笛で音程を取れるようになりました。まだまだですけど口笛挑戦していきたいかと思います。今日はありがとうございました。それではまた野菜失礼いたします。